はい、ゼンマイです。本日はデーゴスティーに開けていこうと思います。本日は、撮影ですね。従業員 K は、クビにして田中君にお願いします。田中君お願いします。どうも、はじめまして、よく来る田中です。なんかよく分からんけどご存知ですか？はい、あのね、あのゼンマイブログにね、ちょっと田中君って検索窓のとこで打ってもらったら彼の顔が出てきますんでね、よかったら見ておいてくださいと。ぜひご覧ください。はい、じゃあ田中君、ちょっとあのうちの従業員 K がね、ちょっと撮影の時に手が重いとかね、あの生いことを言ってますから、はいはい、今回はちょっと田中君のね筋肉を、利用してちょっと撮っていただくということで。ぜひこの筋肉を役立たせる。ああ失礼。はい、まあ、あの今回はもうサクッとね、あの長いというね話も来てますから、はい、もう多分10分ぐらいで終わるんじゃないかな今日はって思ってます。はい、分かりました。じゃあちょっと早速ね、もう開けちゃってますけど、はい、行きましょうかね。はい、まあこれですね、見えるかな、こうもう2つねこれ入ってるんですよね。ここにも書いてるんですけど、はい、4と5がね来てますと、はい、あ、同梱されてる感じで。そうなんですよ。で今回あのこれでデアゴスティーニを解約して書店申し込みにしたんで、はい、次から現行モデルに追いつくということで、常にフレッシュの状態。あ、そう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 、はい、なので今回がねこのセイって出すのが最後なんですよ。もう次からもう表紙分かっちゃってるんで、はい、でまあこれ最後なんですよね、どっちが表なみたいなこの話、はい、で今これ1,2,3 ってきてるから4と5が入ってるから、はい、まず4を確実に引いて、かつこう表が出てくるんで、はい、最後ちょっと見届けておいてください。いきます。最後に運を引けるかどうか、ね、あ、もう絶対絶対で大丈夫です、はい、いきます、はい、安定のね、はい、あでもねちゃんと4引きました。お、合ってますよね、あ4ですよね、はい、あ、はい、よかったです。4です、安心しました、はい、開けちゃいましょうかね。5はね、まあもう今日2個も開けようかなと思ってます。なぜなら、はい、前回の3であのもうあれなんですよ、ここはもうかぶりのパーツが来てるだけなんですよ、はい、はいはい、うん、だからなんかすごい急に雑い感じがするぞあれなんかね、そうですね、こういう前回までのこうパッケージ感がちょっとあれ開きがちょっとちょっとなんか、ね、ちょっと寂しさも感じつつ、なんかね、まあ、ちょっといきましょうか、はい、まあ、もういきますよ。ここまで来たね。これはこうでいいのかな。いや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 、すごいですね。まあまあ逆ですけど、まあガランティーのロッシュモデルと、そうですよね、この前回のこの開けた感がなくて急に質素な感じでお届けされると、はい、そうですね、急に段ボール感が強いですよね。これはまあいや、そうですね、そうですね、そうですね、はい、これですね、はい、うん、じゃあちょっとねいつも通り見ていきましょうかね。はい、お願いします。よいしょ、ハットトリック達成ですか。なるほど、あ、かと思いましたね。うん、2016年ヘレスト、あれハットトリックなんかしましたっけね。んどれを持ってハットトリックかちょっとよく分かってないんですけど、3連勝ってことかな。11年ぶりのポールポジション獲得、そのまま優勝。うん、あ、ヘレスでってこと。いや違うよね、どっかって言った時勝ってないもんね。行こう、よいしょ、ハットトリック11年ぶりのポールポジション、いい笑顔やな。うん、ファーステストラップということですよね。うわ、すごいですね、これもうタイヤボロボロなんとこれですね、たまにつく、キャリパー冷やし器ですよね、これエアインテークでね、キャリパー冷やし器ですよね、これね、あっちっちになりますからね、うん、正式名称がちょっとわかんないですけどね、はい、うん、そうだね、はい、なるほど、ロッシュとヘレスサーキットとハットトリック4回優勝級か。あ、そうですね、ヘレス得意でしたもんね、バレンティーノね。あ、田中さん、はい、ちょっとノウハウきました、これ M1 のガソリンタンクと、これなかなか取り上げられることってないんじゃないかな。そうですね、初めて聞きました ね、22リッターのガソリンタンク、まあこれレギュレーションですもんね、はい、まずタンクの位置を変えることを検討した、シートの下に、移す方法だったと、前後重量配分を、中央に集中させることができるため、他のオートバイメーカーも採用していた、はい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 、あ、エアクリナボックスね、はい、変わったんですね、その配分的なものがね、真ん中に寄せるという方が、うん、マスの中心化なんでしょうね。うん、なるほどね。でこれじゃあ次ガソリンタンクのアップが来るのかな、ではないんですね。全然来なかったですね、うん、ではないんですよ結局は。うん、で
M1 のフォルムはアピアランスを良くするだけでなくライダーの動きを妨げることなく、うん、でも定義コードをどければ出てくるんじゃないですかねもうそういうことね。 OK よこれね。はい、あ、今回また写真が違うんですね。あ、一応これ見とこうかな。うん、一緒。はい、ということで、あ、これかな。あ、すごいよこれ。エルゴノミクスシェル、うん、前後重量配分を最適化するためにガソリンタンクは下方の中央に配置されている。うん、ちょっと分かんないですね。はい、ちょっと何言ってるか、ちょっと何言ってるかですね。はい、で、あ、すごいですね。1回のレースでガソリン60リッター以上消費する。そんなに使うんですね。あ、これね、だから予選、フリー、決勝で、あ、だから 20×3 とかそんななんかな。すごいよね、フルで使っちゃうんですね。だから僕もセッティングしててね、あの目の前のツルタンクがどんどん目に見えてなくなっていくっていうのはね、うん、分かってるんですけど、まあ、要は減りますもんね、ガソリンって、ね、仕事だからね。そうやね。あ、やっぱりね、これあのちょっと映るかな、これホンダのグリップなんですよね。これ、そうやね、もうこれはもうね、あの、まあ、バレンティーノファンはね、もう有名な話だと思うんですが、で、これがあれね、組み立て、そう、これ前回ね、あの、はい、次回予告があるから、こう見ないようにしようとして、あ、今日ざめしますもんね。そうだね、そうだね、あ、そうだね、こう見ちゃダメなやつだね。はい、だこれは一旦ちょっと閉じるという形で、はい、これでもあれだ、保存しにくいよね。そうですね、なんか今までの箱やから置いときやすかったけど、これすごい保存しにくい。本棚に立てるには心もとない。うん、そうっすよね。まあこれはいいよ。じゃあこれね、はい、うん、はい、これでも保存するんだったらやっぱあれ全部置いとかんなあかんもんね、袋に入れて。ダンボールも込んで、うん、そうだね。で、まあこれは多分1話に入ってた相方なんでね、まあ、特に開けなくてもいいかな。外から見えてるっていうね。で、まあオーリンズがここには入ってるんですけどね、ちょっと見にくいかな。ここ一応金棒が入ってますよと。映ってますかね、ね、多分大丈夫、映ってますということで。でも田中君、今回は急ぎで行くから、はい、そう、もう5いっちゃうよ。5は何入ってるか知らないから、はい、言います。はい、ん、ん、ね、驚きました、こんなに美味しい野菜ジュース初めてです。なるほど。デアゴスティーニ会員皆様へお知らせです。まさかの野菜ジュースがのようですね。あ、だから結構、結局何でもやるんですよね。これをガソリンタンクに入れろということですか、ね、違うもう広告がすごい。あ、これいきますよ、よいしょ。あ、これね、田中くん、はい、来たんでね、ついに1話と同じ、1話と同じパッケージだね、これは。あ、うん、ついに来たね、アングルが、うん、OK、でもアングルのネタにつきたかったね。うん、一周しちゃったね。早くも被ったんだね、5話でね。ですね、だいぶ早いですね。そうか、これ開けんかったらよかったんか、こうやって出せばよかったんかな。そしたら保存できるのかな、またパーツ直してね。あ、じゃあ後で、うん、まあ、貼り直しましょう。そうだね。ってことは、つまりこれさっきと同じパターンで言うと具が見えるから、はい、これいこうかな先にね、うん、小冊子から。そうよ、5、はい、あ、おっと見えるかな、 125cc でデビュー。ここの辺のね、情報僕もないんすよね、全然。だからちょっと嬉しいかな。いや、だってこのロゴのね、ロッシーってなかなか見たことある人いないんじゃないかな。モト GP マニアでも、うん、あまりよく知らない。ここ見ないと、だって16歳ですからね。はい、うん、すごいね。ジャミン、マックスビアッチを採用した人だった。あ、そうです、この時だから 125cc でめっちゃおったっすもんね。だってこれあるよ、アスパーのニックネームで質問する、ホルヘ・マルティネス、これ今監督っすもんね。あ、こんな古い人間が、うん、そうそうそうね、そうですね、チームメイト、コーリン・エドワーズ、いや懐かしいですね、コーリンですね、白鳥のようだって言ってますもんね。もう名前を聞いたことしかないですね。うん、まあ本当、はい、コーリンね、あのスーパーバイクから来たんじゃなかったでしょうっけ、なんかそんなやった気がします。幼い、ね、バレが幼いですね、これね、幼い、かわいい、かわいいね、はい、でこれは、最高速度ですね。これどこが一番速いか田中君知ってます、コースで。あ、コース、うん、あの要はストレートの最高速度が一番、最高速が出るとこ知ってます、どこが。コースはご存知ない、ね、ないですか、はい、うん、確かね、はい、今はムジェロのはず最高速出るの、はい、ただ昔は中国 GP があって、はい、その時は一番出てたのが中国じゃなかったかな、なんかそういう記憶がある。ストレート長いんですか。長かったはず。でも340キロと書いてない。でも中国 GP って360キロ出てた気すんねんけどね、ちょっとごめんなさい、うる覚えで間違ってたらすいませんと、はい、ってなんですね、うん、後で調べておきます。
で、ここは相変わらず挟んできて、あ、これちょっとね、ちょっと見えちゃったけど、ちょっと一回止めようか。止めましょう。ね、うん。じゃあこれでいくよ。はい。いやー、5ですからね。だから、もうすぐね、アッセンブリーになりますよということで。そろそろアッシーしていきたいっすね。そうね、うん。これ出したら多分俺も戻せないね、多分ね。え？ピンって言ったけど。おっと。これ。ブレーキローターですね。ですね、見るからに。いや、田中君ごめん。これは出したい。出します。行きましょう。いや、これちょっと保存方法困るな、マジで。いつもみたいな箱じゃないから。これ出さないと男の流れ、ね。やっぱりね、ニューパーツは試したいもんね。どんどんと新しいの取り入れたい。そうだね。よいしょ。あ、これ田中君。これちょっと嬉しくなりますね。嬉しいやつが並んでいるんじゃないですかね。はい、ですからこれがまず、専用工具だね。はい、うん、で、ビス E が来ると。はい、ビス E で、あれ、こいつは、これは見た感じアクスルシャフトですね。田中君、はい、中空ではないです。忠実でしたね。ただやっぱり金属ですね。いいっすかね、これいっちゃいましょう。いいですね。はい、まあ、ちょっとね、カンという音からもお察しの通りですが、アルミです。いや、来ましたね。うん、やっぱり金属パーツのこの、そうだね、高揚感たまらないです。あ、肉抜きもね、ちゃんとされているよということ。あ、でもね、これでかいですよ、こんな感じなんでね。そうですね、重いのほか大きいですね。うん、あ、でもあれだね、これ割り入ってるね。締められへんけどね、ピンチボルト。ここ、あ、見てください、これ、ちゃんとピンチボルトのとこだけ銀色に塗ってんのかな。うん、これ細かい配慮嬉しいですね。そうだね、ただちゃんと塗ってんのかな、これ、うん、大丈夫でしょう。うん、あ、これあれかな、ステアリングダンパーつくところかな。なんかなかったっけ、ここ。なんかあった気がするけど、ステアリングダンパーはありましたっけ。なんか、まあいいや、ちょっと私途中参加なので、うん、なるほど、記憶にないですけども、はいはい、まあステダンはね、パーツとしては来てないんだけど、はい、うん、そういう感じですと。あ、だからあれか、フロントフォークの突起がここに刺さるんだね。うん、ですね、うん、そうだね、そうだね、こうこうだもんね、普段ね、このなんて言ったら、この名前が出てこない、ステムシャフトでいいんかな、うん、ないけどね、うん、これ何で止めんねやろね、最終フレームにこう刺すんじゃないんやね。じゃあ何で止めるんだろうね。ちょっとまだ全容が見えてこないですけど、そうだね、だからフレームに穴が開いてないんだね。うん、そんな気がしますと。ちょっとテンション上がるよね。いいっすか。いや、だいぶテンション上がってますね。これはちょっと待ってたパーツでもある。田中君、はい、プラスチックです。あ、なるほどね。あ、そっか、前回3穴やったからここで帳尻合わせてるんかな。なるほど、うん、でもボルト3欠やんね、これ。え、そんなことある。3かな、3本止めってことはないよね、さすがに。じゃあその穴の開いてる9つは何だと。あ、ボルトの固定する段取りの話。あ、これね、カーボンディスクなんですけど、はい、ブレンボね、ブレンボいいんですけど、はい、なんか1個いいですか、早速、はい、これ見える、映ってますかね。映ってる、これ綺麗に映ってます。映ってる、映ってる。ね、はい、じゃあちょっと田中君にアップで見てもらいます。はい、これ何と表現すればいいんでしょうね。ね、塗装ミスですね。単純なね。ちょっときついよね。こっちにはないんでしょ、どうせ。うん、ないよね。あ、ローテーション書いてるね。これ右ローターですね。だからこれが左ローターか。まあこうなんですけど。うん、まあここ見えへんからね。まあいいでしょうということで。左ローターに初期不良ありと。そう。だからやっぱそういうことなんだよね。これリペイントしたいよな、やっぱり。思いっきり異物乗ってっからね、これね。わかんないかな。うん、しっかりと、そうなの、出っ張りが。そうなんですよね。まあ、ちょっとテンション上がってただけに。そうやね。まあだから、あ、俺、どうなんだろう。細かいんかな、どう。まあそこはパッドで挟む面じゃないんでね、ちょっと。でも実際どこやったかな。まあ、フォークの裏側に隠しましょうか。そうだね。あ、まあまあ、そうやね。こう、ギュッとね。はい。うん、でも、はい、やっぱりこれですからね、大きいっすよ。うん、
こうパーツでもやっぱでかいよね効果大きいですね、でかいよね配置してみるとね。そうだから、次の6でもうだから売って今日がだから、火曜日発売だからもう売ってるのかな、うん、それまた取りに行ってないんですけど、はい、それで一応予告通りでいけばステムから何から全部組み立てれるということになると、はい、フロント一式がそう、はい、でもこれ田中君どう思う、どこで組み立ててほしい、もう行ってほしい、パーツごとに行くのか、うん、全部揃ってから行くのか、 そこはもうコメントに、うん、皆さんのコメントに委ねようかなと依存しようかなと、はい、なるほどね、はい、まあ、一応こんな感じですということで、はい、まあもういよいよ組み立てていけるもんね。でもこれはちょっと本当に考えていかないといけないですねでもやっぱりこうまだ見ぬパーツが来て、来てるからやっぱ嬉しいね。こうこんなんもそうだけどどんどんこう、うん、組み立てていけるからね、これ来たっていうのが、そう、はい、というまあそんな感じかな、うん、ということで尺的に大丈夫なんでね、ね、さっと今回はまとめれたんじゃないかなって思ってます。だいぶ巻きで大丈夫ですよね、はいはい、あの長い問題があったんでね、はい、はい、まあそういう感じで、4と5をサクッと、走りましたから、はい、次は、6ということで、はい、また田中君に取ってもらうのか川辺さんに戻ってきてもらうのかちょっと分かんないですけど、まあ、うん、そろそろあの正直僕も組み立てたいっていうのがあるんで、もしかしたら次あたり組み立てるかもという感じで OK ですかね。はい、はい、冒頭で噛んでしまいましたが、これも次どっちが取るかはコメント次第で、うん、あいつ消えろとかね、はい、あるかもしれないですからね、はいはい、じゃあそんな感じで、はい、うん、OK ですね、はい、じゃあ、以上です。じゃあということで、次6号でということで、はい、はい、以上でございます。じゃあ田中君ありがとうございました。ありがとうございました。